はい、始まりました。しゅうちゃん、おとです。本日はですね、川口オートレース場の4日間開催の今日は初日ということで、7レースから最終レースまで取っていきたいというふうに思っております。雨が降ってきました。湿走路でございます。SG オールスターの前最後の川口開催でございます。調整が4年ないと思いますので、ぜひその辺も注目していきたいと思います。最後までお楽しみください。よろしくお願いいたします。人気の中心です。6番の掛川和人が相手筆頭。スタートまで10秒前です。さあ7レースですね。ここは吉原京介一択でございます。あと掛川君がね、最近ちょっと走法を変えてどういうレースをするか、そこは注目。7番しっかり来い。ポンちゃんスタート、しっかり。よっしゃ。伊藤昌司と掛川を叩いていきました。人気の吉原京介は5番手からの発進になっています。掛川くんが外走りでどうだ。本田が外を使って2番手に上がりました。ポンちゃんもグイッとそこから来てくれ。そして4番手、早くも高石のイン側を狙ってくるのは吉原京介。外頭から分回してくるのは6番掛川勝人であります。さあ京介入って、ここで3番手杉本のイン側について吉原京介一気に3番手まで前進に成功しています。逃げるのは岡崎、2番手に本田、距離がありますが一気に先頭まで突き抜けるのか。ポンちゃんがちょっと距離損してんな。今3番手から2番手に並ぼうとしています。さあ4コーナーの立ち上がりでは早くもトップを狙う動き。吉原京介4周を残して先頭に上がりました。先頭は吉原京介、そして岡崎の外をかばし立った6番の3番の本田ひとえ、続いてくる6番の掛川君も3番手上がってきています。先頭吉原、2番手に本田、さらには3番手からアプローチするのは6番掛川勝人。2番手争いとなりまして残りは3周回です。うっしゃ。さあ終盤戦に入りまして3番の本田の外からは6番の掛川が抜きされました。掛川君いいね。先頭は吉原京介、2番手6番の掛川、3番手には本田ひとえという並び。4番手に岡崎。さあ京介しっかり頭頼むよ。最後方には5番の外から来てるよ。掛川君結構いい足で。残りは2周回、吉原が先頭だ、吉原が先頭だ。残りは 1000m を切りました。6番の掛川。さあポンちゃんもしっかりついていこう。3番手に本田、4番手は1番の岡崎修二という並びになっています。ここは速攻戦から早々に抜け出しました。たったの2周で抜け出しました。吉原京介が先頭。吉原京介いけ、あと1周このままでいいよ。さあ残り1周回、セーフティーなリード。硬いレースもそれでいい、これでいい、これでいい、これでいい。ポンちゃんもしっかり滑らせないように。ここ体勢固まりました。ここは3連単どうやら1番人気の決着。最後のコーナーに向かいまして吉原が先頭。よっしゃ京介、今最終コーナー、まず1勝。掛川君もいい走りでした。おめでとうございます。近況疾走路で連勝中です。この時間帯少し空が明るくなってまいりました。
スタートまで10秒前です。さあ8レースですね。ここは4番の内田選手、こちら頭一択でございます。エリコちゃんにちょっと期待しております。スタートもしかしたらマルちゃんより先いけるんじゃないかなと思ってます。さあいけ。1番の福田義久、上々なスタート。そこで食えねえか。丸山遅れた。3番高橋が好スタートから丸山を叩き、よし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 、食って。は4番手からの、それが予定外。インコースから通り抜けてくるのは4番の吉沢和彦。1周3コーナーでは早くも先頭食っていけると思ったんだよ。1番の福田、2番の丸山、両選手を捉え、そうなると丸ちゃん残っちゃう。3番手から2周1コーナーで先頭に駆け上がりました。後方からは外を使って5番の迫田の勢いが上々な。この2コーナー立ち上がりでは3番高橋の前に上がりました。さあもう一回頑張れエリコ。丸山、福田が続いています。4番手に車速はあるはずなんだよ。3番高橋という並びになっています。牛沢の主導権、2番手に丸山、やんないか。福田義久3番手、外から攻めていくのは5番の佐久間。この1コーナーから2コーナーでは福田とタイを並べる5番の佐久間武美。さあ佐久間さん、そこから伸びてこう。トップで一気に前に上がる勢い。5番の佐久間3番手に上がりました。牛や2番手の丸山まで、さあ至近距離まで上がってまいりました。5番の佐久間武美であります。2番手の攻防戦はわずかに丸山がリード。5番の佐久間3番手、マルちゃんがここからうまいんだよ。レーサー中盤戦です。2番手争いは注目。現在ストレートで、ストレートでいって、ストレートでいって、うわダメか。伸び返されてる。外を警戒している。それでもその外を行こうというのは5番の佐久間、少々進路を塞がれました。4番手福田、5番手に高橋、その後ろにマルちゃんうめえ。残りは2周回終盤戦へと入ります。いやー、高橋恵理子のあそこだよ、最初のとこだよ。あれに期待してたんだよ。今2番手の勢は小康状態になっています。一旦は競りかけた5番の佐久間でありますが、2番の丸山はサイドリードを作りました。後方からは3番の高橋がサイドを作り、佐久間さん滑ってる。ブルーフラッグ、2番手は丸山がリード。そして1番の福田まで絡もうとしています。5番の佐久間は振り切るか。2番手は丸山がリード。さあもう1回いけるか。佐久間、いやいや伸び返している丸山博文。現在は丸山がリード。うまい、合わされてる。外から5番の佐久間武光、気が付いてみるのは5番の高橋が進んでいます。インがいてる、1番人気に応えました。牛さん、いけねえか。2番手わずか。そしてハンデゼロの別府製彦も思想は好気配でした。人気対抗格となりました。スタートまで10秒。さあ9列ですね。ここは今日一番難しいんじゃないかな。一応7番の黒川くんをマルチ 1,2,3 着絡むって形。ああ、そして頭 4,6,7 で来い。高橋さん、人はといってで外から鈴木正光来い。うわ飛んでった。うわ正光やばい、飛んでった。うわ黒川君打ちすくってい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 って、よし高橋さんいいよ。まず抜けちゃおう、まず抜けちゃおう、まず抜けちゃおう。深田さんをそこから外からさばいて。ベップのペースは上々。ベップさんが結構いい。高橋、四番手には斉藤高道がおります。五番の梅内を刺した六番鈴木正光が五番手の位置。そのよいしょ、まずい。まじこたか、よし、まず抜けた、まず抜けた、まず抜けた。ここで深澤。さあ、早く抜けてこい。高橋が二番手に上がっています。早く深澤さんをさばいて。ベップ製彦、今アドバンテージは15m ぐらい。おお、黒川。深澤。黒川君。鈴木正光、そして黒川京介。今六番手からインコースを刺そうとしておりますが。ダメだ、全然伸びてない。深澤がおりまして、なかなか開かない状況です。ややインに詰まって5番の梅田に全然開けてない。うわ最悪じゃ。さあ1番の別府に追いつくのか。4番高橋、先頭2番との距離が縮まってまいりました。黒川君上がってこいよ。粘り込めるか。1番別府聖彦、別府が先頭だ、別府が先頭だ。タイを並べる4番高橋、現在は先頭争い。なんでいつも外外回るのにもっと外使わないの、こういう時に。4番高橋だ。
りは2周回終盤戦、そこ伸びないんだよ黒川くん。外から高橋が行った先頭に駆け上がっていきました。高橋義則が先頭に立っています。2番手に交代した別府、3番手は全然ズドン感がない。1番人気の黒川京介はまだ後方集団です。さあ2番手の攻防戦、なんだよこれやばい。残り1周のブルーフラッグ、先頭は高橋、なんだマルチにすんじゃなかったよ。6番鈴木正光、ここで1番のこれ正光行くべ外から。最終コーナーでは外で勢いがいいのは鈴木正光、失敗マルチ鈴木正光、400円ケチったか、失敗だよ。小林瑞希両選手がほぼ互角の人気となっています。スタートまで10秒前です。さあ10レースですね。瑞希行こうぜ、フライングだけは気をつけて、とにかく安全に頼みます。3秒前しっかり瑞希行けよ、クイさあそこからグイッと来い。よし、いいコース取ってる、いいコース取ってる、よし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 、ちょっとはらんでる、うわちょっとはらんでる。そこの滑りだな、そのアドバンテージはちょっとつらいぞ。そこの入り気をつけて。2番手の位置、鈴木誠一3番手、4番手は5番の秋田、経済コースから谷津の動きも良さそうであります。さあ秋田を捉えるか、6番の谷津刑事、2番手は押田、3番手が鈴木誠一という体勢になりました。うわちょっと厳しいな、ちょっと大きくなりすぎてる。さらには4番手争いは6番の谷津、アウトコースから5番の秋田、さあちょっとうわ水木ちょっと外、6番谷津刑事行き場がやばい、タイヤがなこれ、5番の秋田のまくりが効果てきめんであります。この4コーナーでは鈴木誠一をかました、さらには押田が1番の早川、水木落ち着け、まだ間に合う、3番の押田が先頭に立っています。さらには2番手に攻め上がる5番の秋田、6番の谷津刑事も僅差の攻防であります。さあどうか、2番手は5番の秋田がリード、谷津は3番、後方からは小林瑞希もようやく車群に追いついた感じ。よしそこ、2番手は5番の秋田、そこから巻き返してこい。が最短距離を回っておりますが、依然として先頭は押した、5番の秋田が並びかけている先頭争い、わずかに押したが先頭だ。外から5番の秋田、秋田がこの 3,4 コーナーのカーブでまくり切りました。わずかに5番の秋田上げてこい、瑞希上げてこい、2番手には押した、3番手大好き、残り1周ブルーフラッグ、5番の秋田が先頭に立っています。2番手を押した谷津刑事も僅差の攻防だ、やや離され、水頑張れ、水頑張れ、小林瑞希最終コーナーに向かいまして、先頭は秋田、2番手を押したも頑張っている、3番手は谷津、外から小林瑞希、まくってこい、まくってこい、5番の秋田が制しました、2番手を押した、3番手は40、
3連単では476が 4.7 倍、467が5倍。スタートまで10秒前です。さあ11レースですね。ここは4番の篠崎選手一択でございます。まあこの出走路なんとか地元高橋氏アメ校舎篠崎さん頼んます。小林さん残したね。佐藤真也が10メートル前の川原を叩いて6番手からの競争になりました。渡辺が引っ張ります。2番手小林、そして3番手が松本。外から行った。4番の篠崎、インコースが混んでいるといてまくりにシフトチェンジ、これが効果的面でありました。さあ2周コーナーで1番の渡辺を捉えて、さあ前ちゃんも来てる。ちょっと飛びかけ大月3番手、前ちゃんが外を使うようになったね。1番の4番手に上がってきています。大月が2番手に上がる。1番の渡辺を捉えました。佐藤麻也の勢いも良さそうだ。4コーナーの立ち上がり、麻也ちゃん持つかな。それで6周、大月佐藤麻也が続いて残りは4周回。さあまだまだ、だいぶ乾いてきてるのかな。だいぶ外が、大月佐藤麻也が迫りまして、篠崎しのげるかどうか。3人の選手が並んでいます。大月のまくり。さあ3、4コーナー、篠崎さん耐えて、耐えて耐えて耐えて、甘くなりまして滑ってくる篠崎。うわー、6に行かれる。外からかぶして、篠崎を刺した刺した。大月が先頭を飛ぶ、膨らんだ。篠崎が差し返して先頭争い、そこ頑張って篠崎さん頑張って。コーナーの突っ込み、ここは篠崎一本を引かない競争であります。頑張って篠崎さん、滑らせないで。大月アウトコースから3番手は佐藤麻也、少し張り気味で、そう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 、さすが。篠崎は先頭だ。大月渡が2番手の位置、3番手は7番の佐藤麻也という体勢でありますが、うまい、うまい、さすがにうまい。篠崎ミドルが先頭だ。6番の大月、さらには佐藤、さあ、あと一周篠崎さん頑張ってください。決まることができるか。4コーナーを立ち上がりまして、結構いっぱいいっぱいだけど頑張って。ブルーフラッグであります。接近戦でこそ持ち味が出る篠崎ミドルの経験値であります。すごい、さすが。2番手の大月、3番手は佐藤麻也、最終コーナーに向かいまして、開けてくる佐藤が2番手に並ぼうとしている。先頭は篠崎ミドル、篠崎ミドルが先頭だ。さすが。いや、いいレースでした。安かったけど。スタートまで10秒前。さあ12レースですね。ここは4番6番7番隅選手、真中選手、マサト。隅選手のスタートにちょっと注目して早めに抜け出して、隅さん頭こい、真中のスタートもいいな。インコース5番クリムラが先手を取りました。1番の男がスタートを残しています。さらには林、吉田優也が続いています。隅がその後ろ、そして中段では外を攻めるか真中、インコースから5番の栗原俊介。栗原がこの3コーナー、わあちょっと外回りじゃきついな。中村は最後尾、7番手からの競争です。隅さん、それ付き合っちゃダメだよ。3番手には3番、それ付き合っちゃダメ、ユーヤに付き合っちゃダメだよ。ここで3番手に上がってきたな。うわ最悪じゃ。栗原を競り落として、その勢いで3番手、ユーヤの打ち使わないと。1番の岡本が引っ張っている。最悪じゃ。林、3番手に真中大輔、4番手には5番の栗原俊介。さあマサト、そこからだ。残りは4周回、ハンデ0の岡本が逃げ粘ります。2番手には林、くるっと小回りから3番手から2番手、隅君中中中中、もう一枚中だよ。先頭まで突き抜けるか。3コーナーから4コーナーのカーブ、ここで岡本は林をまとめて捉えました。真中が先頭に立ちました。先頭は真中、2番手は林、そして3番手中村正人が攻め、うわ正人来た。さあ周回数はまだまだ、隅君そこ切り返して、うちに切り返してくれるといいんだけど、外だとねそこ伸びないんだよな。あとは2番手争いはどうなるのか。2番の林に接近する、よし隅君そこから上がってこよう、頑張れ。その間隔は3写真から2写真半ぐらい。残りは2周回終盤戦、
マサト頑張って。中村が2番手で上がろうとしている。いやー、わずかにまだ林が優位に運んでおります。後ろからは4番の隅翔太郎が現れました。さあ2番手の隅に参戦する構えであります。先頭6番の真中、2番手は林がキープしています。マサトしっかりそこで打ち入って、インコースに色気を見せる。さあどうか、救ったのか。よっしゃ、一瞬で中村が2番手に上がりました。林は3番手、今度は4番手から4番の隅が迫ろうとしております。先頭真中、2番手には中村、3番手は林、外から4番の隅が体を並べる。3番手は林か、それでも隅翔太郎か。さあどっちだ、林切り返して4番の隅並んでいる、並んでいる。隅来た。6番真中先頭回る。3番手はい、ということで最終レースまで見ていただきました。まあ比較的ね、ちょっと固めのまあ1日だったかなっていう感じですね。僕が失敗したのは黒川くんのマルチ、あれだけでございます。はい、ということで本日はシューちゃんオートですね、川口オートレース場で行われている4日間開催、こちら初日やってまいりました。明日以降もですね、できれば動画撮っていきたいと思います。ぜひ皆さんチャンネル登録をよろしくお願いいたします。今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。そして皆様本日も一日お疲れ様でございました。